海道も海外テックのこれまじミントです。りなです。海外のテック一時情報を原文から確かめるこの番組、今日は肩書きの話です。AI コーディングの道具で一番有名なクロード、コード、それを作った本人がエンジニアや PM という職種は解けていく。チームに現れるのは5つの方だという観察を X に投稿して大きな議論になっています。食料が解ける？私の肩書きもドロドロになっちゃうの？落ち着いて仕事が消えるという話ではありません。人の分け方が変わるという話です。今日はその5つの方の中身とこの話のどこが本当に新しいのかを投稿の原文から確かめます。これまじ確かめよう。投稿の主から、ボリス・チェルニーさん、アンソロピックでクロード、コードを作った生みの親と呼ばれるエンジニアです。AI にコードを書かせる道具を作った本人が職種の未来を語ってるんだ。当事者中の当事者ですね。投稿の書き出しがこちらです。解けていくが、もう起きている前提で始まっているのがポイントです。チェルニーさんの周りでは、PM もデータサイエンティストも自分でコードを書くそうです。プロダクトマネージャーさんが自分で本番のコード？ AI が実装を手伝ってくれるので、コードを書けるのはエンジニアだけという壁が現場では崩れ始めている。壁が崩れると、職種で人を分ける意味も薄れていきます。でもさ、それなら全員ただの何でもやになっちゃわない？区別いらなくなるの？そこで出てくるのが今日の主役。チェルニーさんが自分のチームを観察して見つけた5つの方です。方は英語でアーキタイプ5つを順番に見ていきます。1つ目、プロトタイパー、新しいアイデアを次々に形にして量産する人です。定義の中に、その大半は世に出ない、とまで書いてあるのが、この方の面白いところです。作ったものが、ほぼ没前提？悲しくない？ほとんどが世に出ない前提で数を打つから、当たりの1個に出会える。捨てた数まで含めて成果、という考え方です。2つ目、ビルダー、プロトタイプやアイデアを、本番で使える品質のプロダクトやインフラに素早く仕上げる人。試作の、動いた、と、製品の、壊れない。って、確かに全然別の仕事だもんね。3つ目、スイーパー、散らかったものを整理して、簡素化して、性能を最適化する人です。お掃除係？近いけど、それ以上です。整理と簡素化には、増えすぎた機能を思い切って取り下げる判断まで入ってきます。誰かが頑張って作った機能、取り下げちゃうの？そこがスイーパーの価値です。足す人ばかりのチームだと、プロダクトは太って遅くなっていきますから。4つ目、グロワー、世に出たプロダクトを拡張、改善して、市場に合うように育てる人。リリースがゴールに見えて、実はそこからユーザーの声を拾って伸ばす人がいないと、置物になっちゃうやつだ。5つ目、メンテナー、プロダクトが大きくなっても、安全で、安定していて、早くて、効率的なまま保ち続ける人です。動いてて当たり前って思われがちだけど、夜中に鳴るアラートと戦ってる人がいるから当たり前でいられるんだよね。仕上げる、片付ける、育てる、守る、あれ？これ、プロダクトの一生の順番だ。いいところに気づきました。5つの方は、プロダクトのライフサイクルの段階に、ほぼそのまま対応をしています。そしてチェルニーさん曰く、一人がどれか一つ、とは限りません。チームの多くのメンバーは、複数の方を兼ねているそうです。もう一つ大事なのがバランスの話。健全なチームには5つの方が揃っていることが重要で、その配分はプロダクトの成熟度や規模で変わる、と言っています。生まれたてのプロダクトならプロトタイパーを多め、大きくなったらメンテナーを多め、みたいな、チーム編成のレシピみたいだね。ここからが今日一番の肝です。この5つの方、職種とは対応しません。どういうこと？プロトタイパーって、エンジニアの中の誰か、でしょ？それが違うんです。チェルニーさんの観察では、デザイナーにもプロトタイパー型の人がいるし、エンジニアにもスイーパー型の人がいる。方は、職種を横断して現れる。じゃあ肩書きを見ても、その人が実際に何をするか、わからないってこと？逆に、型を見ればわかる。プロダクトのどの段階を動かすのが得意か、の方が、肩書きより正確にその人の仕事を言い当てる、という観察です。でも昔から、あの人は新規立ち上げが得意、とかあったよね。なんで今更騒ぐの？いい質問です。今までは、職能の壁がその違いを覆い隠していました。デザインが得意な人に、本番のインフラも組んで、とは頼めなかった、得意、不得意を言う前に、できる、できないの壁があったんです。AI がその壁を鳴らしたことで、下に隠れていた、型の違いが表に出てきた。この順番で理解すると、話がつながります。もしこの観察通りに世の中が進むと、何が変わるの？例えば人の評価や採用の場面ですね。何の技術ができますかに加えて、
プロダクトのどの段階を動かすのが得意ですかが聞かれるようになるかもしれません。あくまで、この観察が広く当てはまれば、の話ですが、さて、ここで一回ちゃぶ台を返します。実はこの、段階で人を分ける、という発想、新しくありません。30年以上前からあります。未来の話じゃなかったの1992年に出たテック業界の有名な本が、すでに会社の人材を3類型に分けています。市場に切り込む人、製品として量産できる形にする人、それを維持して統治する人。2010年代には、戦略地図で有名なサイモン・ウォードリーさんがこれを発展させて、開拓者、入植者、都市計画家、という3類型にしました。荒野を切り開く人、そこに街を作る人、街をインフラで支える人です。ゲームで言うと、新マップを見つける人、街を建てる人、水道を引く人、みたいな分け方か。育てる、守る、本当だ。チェルニーさんの5つと同じ流れだ。投資家のピーター・ティールさんが2014年の本で書いた、0から1を生む仕事と、できた1を複製して広げる仕事は別物だ、という有名な区別も同じ系譜です。じゃあチェルニーさんの投稿って、昔からある話の焼き直しってこと？なんだ、がっかりだよ。ところが、です。ここからが今日の山場、昔の分類と今回の話には、一つだけ決定的な違いがあります。この投稿を受けた海外エンジニアの考察に、うまい整理がありました。違いは、どちらの軸が主役か、です。これまで、人を分ける主役の軸は、あくまで職能でした。エンジニア、デザイナー、PM、開拓者か都市計画家か、という分類はその脇に添える、性格診断くらいの扱いだった。確かに、履歴書に書くのは、エンジニア、開拓者タイプです。面接の雑談だもんね。それが、AI が職能スキルの壁を鳴らしたことで、主役の軸の方が効かなくなってきた。エンジニアも PM もデザイナーも、同じように AI に指示して物を作れるなら、職能では人を区別できません。区別が消えた席に、これまで脇役だった、段階の軸が主役として昇格してくる。チェルニーさんの5つの型の新しさは、ここにあります。分類の中身は30年の系譜の続き。でも、これを人を分ける主役の軸に据えるのは初めてなんです。分け方そのものは席替えするんだ。AI と仕事の話は消えるか残るかの2択で語られがちです。この観察はそこに第3の答えを出しています。仕事は残る。ただし、人の分け方が変わる。こういう海外の一時情報を毎日確かめて届けてるので、面白かったら今のうちにチャンネル登録してってね。最後に、この話をどこまで信じていいか、限界も4つ、きちんと並べます。1つ目、これは統計でも精度でもなく、一つのチームを見た個人の観察です。チェルニーさん自身、こうなるのかもしれない、という問いかけの形で書いていて、断定はしていません。2つ目、5つに入っていない役割がある、という指摘がすでに X で出ています。例えば、品質を判定するレビュアーや、進むかやめるかを決める意思決定者、5つはどれも、手を動かす側の方で、判断する側の方が見当たりません。確かに、AI の時代こそ、レビューと意思決定が人間の大事な仕事って言われるのにね。3つ目、型を1つ選ぶと、自分を問い直さなくなるのでは、という批判が投稿に寄せられて、チェルニーさん本人が全く同意する、役割は時間やプロジェクトで変わることが多い、と、全面的に認めています。この出方は固定の診断結果として使うと読み間違えます。時期によって着替えるユニフォームくらいの緩さで使うのが本人の意図にも合いそうです。4つ目、AI がビルダーやスイーパーの型を代替するのではという質問に、チェルニーさんはこう答えています。クロードは5つすべてに、程度の差はあれ、貢献できるし、今後さらに良くなる。全部どれかの型に逃げ込めば安全って話でもないんだ。そうです。この5つを AI から安全な避難所のリストとして読むと読み間違えます。AI と一緒にプロダクトのどの段階を動かすかという持ち場のリストです。投稿の結びがこちら、答えの宣言というより観察とそこから先の問いかけです。この距離感のまま受け取るのが正確だと思います。整理します。1つ、5つの型はプロダクトのどの段階を動かすかという人の新しい分け方。2つ、型は職種と対応せず、職種を横断して現れる。3つ、この発想自体は30年の系譜があって、新しいのは、それが主役の軸に昇格したことです。ねえリナ、私たちの型はどれなんだろう？この番組だと、新しいネタを試すプロトタイパーと、毎日決まった時間に動画を届けるメンテナーの兼任。ですかね。じゃあ私は、散らかった台本を面白く片付けるスイーパーで。ミントは散らかしてる側だと思いますよ。割れてた。皆さんも、先週の自分の仕事をこの5つに仕分けてみると、自分の重心が見えて面白いですよ。
やり方は簡単で、先週のカレンダーと完了タスクを開いて、一つずつ、産む、仕上げる、片付ける、育てる、守る、のどれかに色をつけるだけです。全部で5分もかかりません。偏りが見えたら、それが今の自分の型です。この型が抜けてる、という発見があったら、コメントで教えてください。この番組は、海外のテック一時情報を原文から確かめて解説しています。面白かったら、チャンネル登録お願いします。高評価もね。それじゃ、また次の動画で。またお会いしましょう。